とでも紹介しようかと思います。ご存知の方も多いかと思いますが、香水で有名なメーカーです。タタタさんもよく存じない会社だったわけですが、先日フレンドの方からおすすめされまして、お店の方にちょっくら行ってまいりました。百貨店に行ったついでに見てきたわけですが、フロア全体が化粧品売り場のフロアでして、化粧鏡がブワーッとフロア全体に広がっていて、めっちゃ真剣な顔をしたお嬢様方が鏡の前で店員さんに接客されまくっていました。そのフロアにいたの女性の方と付き合わされた旦那、それと爆買いしに来たであろう中国人男性の集団しかいませんでしたね。なんか戦場みたいな凄みを感じる空間でした。まあそんな空間の一角にあったわけですが、店員の方につきっきりになっていただいて、いろいろ説明していただけましたね。とりあえずいろんな香水の香りを試しで嗅がせてもらいました。リトマス試験紙みてえな紙に一個一個香水をプシュップシュッとやっていろいろ嗅がせてもらいます。とりあえず売れ筋らしいリリー、ティー、サボンの3種類を嗅いでいきます。リリーは甘ったるい感じで、まあフルーティーな女性向けって感じでした。ティーはさっぱり気味で男でもいけるよみたいな感じ。サボンは全男子待望、石鹸の香りって感じの香りです。石鹸の匂いってどうしてこうも青春のような思いが駆け巡ってしまうんですかね。変わり種で磯の香りっぽい香水も嗅がせてもらいました。男性に人気らしいですが、個人的感想として、これは色気ムンムンの男がつけるタイプの香水だなと思いました。とりあえず今日はこの中から一つを選んで買おうと心に決めて、別の商品も見てみます。ディフューザーというものがあるんですね。部屋を匂いで満たす、なんつうかおしゃれ女性度高い商品ですね。お値段こちら2万円。玄関やリビングに置くのがおすすめで、歩くたびに匂いが漂ってくれるんだとか。有効期限は5ヶ月。意外と持つなという印象。おしゃれ容器は1万円。中身の液は1万円らしいです。これは次回の爆死コーナー候補でしょうか。タタタさん知らなかったんですが、実は白って化粧品の方がむしろ有名というか、もともと主力商品だったみたいですね。昆布や酒粕、米ぬか、素材にこだわった化粧品がいっぱいでした。なんか今年から社内法を作り始めたみたいです。昆布などの材料調達に関するストーリーや、白が成り立つまでの歴史など、様々な情報が見られます。タタタさんこういうの大好きなんで一部もらえないかなと頼んだら、なんと過去の分も含めて全部もらいました。カフェ経営の情報やら、北海道本店でオリジナル香水が作れるという情報まで、と思う情報盛りだくさんでした。いろいろと大満足。結局タタタさん、サボンのオードパルファンをお買い上げです。お値段1つ4000円。せっかくなので白のブランド手提げ袋に入れてもらいました。こういう袋って何でも有料になっちゃいましたけど、あるとやっぱりテンション上がりますよね。香水の会社独自のサービスなんでしょうか。袋にワンプッシュ香水の香りをサービスしてくださいました。帰るまでふわっといい香りが広がって非常に良い気分で一日を過ごせましたね。これは香りの力というものなんでしょうか。以上、おすすめ香水白のお話でした。香りって思った以上に日々に潤いを与えてくれるものなのかもしれませんね。ディフューザーも割と真面目に買おうか考えてもいいのかな。
とか思いました。